はい、こんにちは、板の森です。今日は13品の、糸掛けのやり方ですね。イベントとかで、体験版として私が用意しているものはこの13品と、この23品というものですね。はい、初心者の小さいお子さんとか幼稚園ぐらいの子だと13品だと、飽きないで完成できると思います。で、13品なんですが、糸を3色使うとこんな感じですね。はい、で4色使うとこんな感じ。はい、どうでしょうね。やっぱり4色の方がなんとなくいい感じがしますね。はい、じゃあ、4色今日はかけていきましょう。はい、よろしくお願いします。初めての方なんですが、始める場所ですね、ここここを立てかけたりするんでしたらもうここで大丈夫です。もし壁に飾ったり、ここにフックとかをつけるんでしたら、始まりがここの角ですね、角になります。はい、で最初に、どういうふうに飾りたいかなって考えて、向きを考えます。こう立てかけるんだったらここ下に来るようにですね。でもし壁に飾ったりフックをつけるんでしたら、こう飾りたい場合はここですね、このとんがってるところに一番近いところ、まあここでもいいかな。ここだと角のところに来ないので、ここは避けた方がいいですね。ここも避けた方がいいですね。なのでこう飾りたい場合はここで糸がこうなる感じですね。まあスタンダードに、立てかけるタイプのを作ってみますはい、まずは糸を出しますよ。はい、そしたら釘の左側、こっち側ですね、短い方がこっちです、自分の方に来ます。はい、そしたらですね、糸が動かないようにテープで留めます。下にいっぱい垂らしたい場合は、ここの長さを長く、ここ端っこの長さを長くした方がいいですよ。はい、で釘の左側ですね。はい、で留めます。はい、そしたら糸が固定されてるんですけど、釘に一回くるっとした方がなんとなく形がイメージしやすいと思うので、くるっとした方が私はやりやすいですねはい、そしたら、13なので半分より下ですね。ここが0、1、時計回りに進んでいきます。隣が1、2、3、4、5、6、6番目に、左から引っ掛けます。来た方から引っ掛けます。はい、でここは巻かなくても大丈夫です。引っ掛けるだけで大丈夫です。巻いてもいいですけど、ちょっと修正がやりづらくなるので引っ掛けるだけの方がいいと思います、私はですよ。はい、そしたら今度はここが0になります。で時計回りなので今度は右側に進んでいきます。1、2、3、4、5、6、右側から来たので右側から引っ掛けます。こうならないですよ。
わかりますか？左からではないですよ。右から引っ掛けて、はい、下に下ろした方が外れにくいかもしれませんね。はい、そしたら今度ここが0で、また時計回りに1、2、3、4、5、6、6がここですね。で、来た方から左から引っ掛ける。はい、そしたらまた隣1、2、3、4、5、6、はい、で6で引っ掛けて、ずっと今度6で引っ掛けていきます。はい、こうやって糸を回すと、やり、あ、糸じゃない、板を回すとやりやすいかもしれないですね。わかりますか？はい、多分初心者の方でもこれぐらいだったらわかりやすいかなと思うんですけど、わからないところはメールなどでご連絡いただければと思います。はい、そしたらこれで1回転させて、はい、でここで、でここで1回くるっとして、で長さを、長さ同じぐらいにします。はい、そしたら糸向かい合ってますよね。はい、これを結びます。結ぶのが意外と皆さん苦戦しますね。はい、輪っかにしてそこに糸を入れて結びますよ。固結びっていうのかな。はい、でギュッギュッと、このかけた部分を下げた方が次の糸がかけやすいかもしれません。高さはいつでも変えられるので、はい、はい、これで1色目が完成です。こんな感じですね。はい、次は、何色にしようかな。はい、で2色目これにしました。はい、でまた長さを同じぐらいにして糸を固定します。最初の糸は固定しなくてもいいんですけど、まとめたい方はまとめて、あ、固定しちゃっても大丈夫ですよ。はい、で一回くるっと同じようにしますね。はい、そしたら今度は、5ですね。5だとここになります。5だとここで、5を飛ばして4にしますと、1、2、3、4、4にするとここが広くなります。まあ、これも、5なんですけど、ここの緑の部分がない感じになりますよ。4で書けますか？ 1、2、3、4、1、2、3、4。はい。鼻がかゆい。はい、4だとこんな感じですね。はい、
違いが分かりますかね。どうでしょう。これワークショップの値段です。はい。どうですかね。で、4をやめて、5でもう一回かけてみましょうか。5ですね。はい、これが5です。どっちがいいですかね。色とかにもよって変わってくるんですけど、自分の好きな数字でかけられます。これは素数じゃなくてもかけられ、どの数字でもかけられます。で、この3だと 1,2,3 だともっと端っこの方ですね。2色でこんな感じでも可愛いですよね。はい。で、これは全部6、5、4、3。2とかするとまた、あ、でも縁取りみたいになっちゃいますかね。はい。これは6、5、3ですね。4を飛ばしてちょっとここが幅が広くなってます。はい。そんな感じで、自分の好きなデザインで、好きな数で作ってほしいと思います。はい、ありがとうございます。